鹿丸、額当て発注すんの？そんなのは俺がやっとくから。お前は、サスケの任務は8割が充電もできねえような場所での活動だ。これは、そいつがシャリンガンを持っているならまずありえないが、面通しは終わった。ウチハサスケ、ウチハサスケのシャリンガンの力はな、あいつイタチ殺した。真にシャリンガンを持つべき者は奴ではない。奴の娘を連れてこい。ウチハの家紋を背負ったメガネの方だ。あの娘には、一緒に来い。父様が言った。お前をさらう。え？あち。うわ。お前。しつけはいい方だと思うんだけど。シャリンガン。そうか。お前が。万華鏡シャリンガンなら、それがお前の力か。ほんの少しな。さらば。めんどくせえ。なんて今日よく鍛えてんじゃねえか。7代目がめちゃ強いのは知ってたけど、実際戦うと当代最強の忍びと謳われた7代目火影のキュービル、この目で見ることができたのは思わぬ収穫だ。時空間忍術見えてきたってばよ。あの塔がもうダメ、休憩しよう。いいからサラダも荷物を下ろせ。はい。あんまり遠くへ行くなよ。もう少しでパパに。よくここが分かったな。サラダがナルト、行き先はどこに向かったんです？誰が動いていいって言った？気づかれちゃったか。あの写真、父親のことが気になる年頃だもの。シャリンガンは悲しみも引き寄せちゃうから。サラダなのか。私はすぐに分かったよ、パパだって。やっぱりここだったか。サラダ、あんた、イケメン。いい線いってるけど、もうちょいがっしり系な。パパに、どうしても聞きたいことがあって。あのね。そう、サラダにもそんな前からシャリンガンが。心に傷を負うことで目覚めるもの。
その様子じゃあの写真の連中のことも話してないんでしょ。サラダはまっすぐな子です。秘密にしてたっていずれはわかるんだし、あの子が生まれた時のことだってそうよ。母親失格ですね。答えてよ、本当のママかどうか。何かあったの？どうしてママと一緒にいてあげないの？娘の顔もこの私と同じメガネかけてるパパの隣の女の人は何？ママは何も言わないし、パパはずっといないし、ママもだっての関係のないことだ。もういい。ありえないね。話しておいた方がいいんじゃねえのか？お前が里に帰らないわけをよ。もう行くのか？家に寄ってったって。その痕跡を見落とすわけにはいかない。で、ようやく手にした平和だしな。これは俺も一緒に。お前は火影として里を守れ。輪廻丸を持つ俺だけだ。お前はお前のやるべきことをやれ。いいか、俺の任務は上層部しか。何も知らされねえっつうのは案外つれえもんなんだぞ。それでも未来は明るい方がいい。苦手なのよね、こういう重苦しい。おーし、これ食べたら今度こそ話しかけんぞ。誰よりも立派な忍びなんだぞ。勝つだ。話してください。誰も本当のことを教えてくれない。行くぞ、シン。はい、父様。任せたぞ、サスケ。すごい、パパ。けどまだこんなもんじゃねえって。そうか、暁復活のためにぜひとも欲しい代物。うち発信、それってあなた誰？うちは。あの子と同じ名前？こいつら親子なのか。しやがって。どういうことだ？これが俺の動力だ。どうだ、お前に負け。こいつが暴力で。あの時パパ、これで俺の動きをはいずれ滅ぶ、貴様らのシャリンガン。うちの旦那様とマナ娘に。で、こいつら一体何者？一体何なのこの人たち。ああ、
戦闘の勘が鈍ってんぞ。情けに。だが、もう終わりだ。よかった。無事で。ごめんね。サラダにはちゃんと言い聞かせて。いや、悪いのは俺の方だ。敵の懐って感じね。ダメだ。結界の中に逃げ込まれたか。さくらちゃんのチャクラは感じねえ。そいつから目を離すな。はい、父様。おとなしくしていろ。随分。私の夫と子供を殺そうとしたからよ。それに大切な友達も。我が子。勘違いするな。毛を培養して作ったクローンだ。俺の死はオロチマルだ。やめなさい。クローンだとしても息子として育ててきたんでしょう。こいつらは俺の層。どういう意味？どんな生物滅ぶ。だが遺伝子はその子は単に必要なくなった器が消滅する現象でしかない。肉体がただの器でしかないなんて絶対に間違ってる。もっと遺伝子こそが生命の本質。あんたは親にとって大事なものが何かまるで分かっていない。進化のため、より強い強い忍びが選別されてきた。この世に戦乱を巻き起こした。俺は暁を復活させイタチの意志を継いでな。俺が全員連れていく。僕が戻ってきたところだ。お前、暁復活のため殺し奴のシャリンガンを手に入れ。今行くから。いや、悪いのは俺の方だ。俺の妻はそんなヤワじゃない。七代目。ごちゃごちゃ考えるのは後。暁を復活させ再びこの世に戦。アントバセバ、万事解決ってことよ。これ以上。クロソ、動きを封じて。キモッ。死ぬの野郎。何やって、こいつら敵っしょ。やっつけちゃえばいいじゃん。いや、親が子供にこんなことさせるなんて。
行くぞ。アマテラス。傷口は自分で治せるな。お前は木の葉で調べさせてもらう。どけ、お前に用はない。どかない。俺はナルトほど甘くはないぞ。やめて、クッパサスケくん。ゲーセー、逆転だ。あなた動くな。この俺がイタチの意志を継ぎ、暁を蘇らせる。あなたのパパはママが守ってみせるから。あんたは親子の情を無駄って言ったけど、もう終わりだ。お前たち、やれ。使えなくなった肉は廃棄する。父様、お前ら、俺がオリジナル。それが一番合理的。こんなのがあんたの求めた進化だっていうの？まだこんなにいたのかよ。いつの何。ちょっとデブリのとかもいるんですけども。クローン多重影分身の術。ササノ、殺すなよサスケ。相変わらず甘いこと。一緒に来てもじゃ。落ち着けよ、クラマ。お前は甘いな。こいつらはまだ子供だしな。貴様は奴のことを何も理解していない。うちハイチ族ってやっぱすげえじゃん。すんげえ怪力だしさ。サラダ、まったく心配させるんだから。この子は、あ、ごめん。パパ、お前がいるからだ。名前を一人ずつつけていかないと不便だけど、つまり僕たちは家族になるんです。遠慮はいらないよ。